それは聞いてないです。聞いてないですね。大丈夫ですか。しますね。はい。もう本格的ですね、アングルなんかは。結構神崎さん SNS だいぶ力入れてますよね。最近力入れてますね。ですね。はい。自分なんか痛みて。はい、お願いします。こんにちは。お願いします。まだちょっと DV リーダーを使って大まかな油汚れをちょっと落としていきますね。このチェーンからプーリー、チェーンリングの裏側まで結構油汚れがついてるので、だいぶねこの自転車を見た感じ乗ってる年数とかもねだいぶ多そうなんで汚れが結構溜まってる印象ですね。これブレーキなんかにも汚れがついてますので、しっかりかけてあげて落としていきます。今日安いですか？はい、安いなんですね。じゃあまたストロー系なんかはだいぶ固まった油汚れがあるんで、乗り心地なんかもちょっと悪くなってる。高圧洗浄機使って油汚れを落としていきますね。下を見てもらえれば分かるんですけど、だいぶ黒い汚れがこの時点で出てきます。数回ですね。いつも通り。OK です。乗ってますか、最近は。こっちですか。ありがとうございます。これで大まかな汚れが落とせましたので、次はちょっとブラシとかを使って洗浄をしていきますね。まずはちょっと自転車の車体とかに砂とかをちょっと水を使って落としていきます。こういうのがついたまま洗浄すると砂を引きずってフレームに傷がいったりしちゃうので、そういうちょっと流してあげるっていうのがだいぶ重要になってきます。さっき使ったのはこちらのディグリードなんですけど、これがまた水を使う前に使うようなディグリード、こちら2種類、水が使った後でも使えるようなディグリードを使って、またチェーン周りとかをきれいにしていきます。洗車の専門店なんで、こういう油を溶かすケミカルとかも使い分けてやっていますね。これもまた同じようにブレーキからプーリー、チェーン周りを落としていきます。結構これはお客さんにメールを送って動画をするような感じ。お客さんにメールとか動画を送るような感じなんですか？いや、それはしないです。それはしないですね。じゃあここからね、自転車をちょっと泡々にしていきますね。これうちの名物なんで、結構シャッターチャンスでぜひ見逃さないようにお願いします。ホイールも泡にしていきますね。どうぞ。ブラシを使って細かいところのメニューをしていきたいと思います。まずこういうブラシを使ってストロケットの油汚れをしっかり出していきます。で、表面もそうなんですけど、こういう刃の裏側とかにも油汚れがたまりやすいので、こういうところもしっかりブラシを使ってここをやっぱり見心地のいい感じにしていきますので、すごく綺麗になります。また別のブラシを使ってホイールのリムとかスポークをきれいにブラッシングしていきます。ブラシも結構いろんな用途に合わせて使い分けてますので、いろんな汚れに対応できるように、またブラシの毛の硬さとかがだいぶ違いますので、
解説付きで今日は。延長解説付きで。続きでお願いします。しっかり普段の電車がちょっと手が届かないこういうハブの方がグラスを使ってきれいにします。結構ね、これは黒い色なんであんまり目立ちにくいんですけど、でもここの色が白かったりするとだいぶね汚れが目立つんで、こういうところもしっかりブラッシングしてあげると普段の気持ちよく走れますので。で次はもうチェーンリングをブラッシングしていきます。やっぱり何といってもこういう油汚れがつきやすいところっていうのがめちゃめちゃ汚れてますんで、こういうふうに掃除してからでないと、油が踏んだりしてまた二度手前になったり、なかなかちょっとね、自宅でやるのも難しいんですけれども、ここまでは結構手に黒い汚れがついちゃったりとか、部屋に飛び散っちゃったりとか。だからね、うちのお客さんとかだとお風呂場で洗車してめちゃめちゃ黒い汚れが飛び散ったりなんていうのもありますんで、しっかりブレーキ周りなんかもブラッシングをしてあげて、異物とか砂利とかを拾ってるとまたリムを傷めたりする原因にもなりますので、しっかりブラッシングしておきます。ちょっと回りますね。はい。じゃあ。細かいところブラッシングがこうやって次は車体の方でスポンジを使ってしっかりきれいにしてみます。結構ねバーテープなんかも特にこういう夏場なんかは汗かいて汗しみたりしてるんで、しっかり水を使って洗濯してあげないと中でね。ブラケットを止めてる金具とかが錆びちゃったりとかありますので、塩中に塩ができたりとかっていう人もいるみたいなんで、そういう機会で検証してあげると自転車にとってもね、やっぱり綺麗な車体乗ってると気持ちいいんででしょ。そういうところでしっかり使ってあげるとより愛着が湧きますし、自転車見たじゃないですか。あれどうなったんですか？なんかローラーしてどんどんタイムが伸びていって楽しい。またよく自宅で洗車する際っていうのは結構ホイールをつけたままっていうのが家庭では多いかなと思う。サブさんにやられた。ホイールを外さないとやっぱりこういうチェーンリングだとかっていうのがなかなか手が入らない部分ですので、というかこういうところの DD の裏側とかもだいぶね虫とかがねついてたりするんできれいにしてあげるといいかなと思います。最後にチェーンに泡を取り込んであげるようになかなかちょっとこういうカメラを向けられる機会があんまりないんでめちゃめちゃ緊張しますね、これは。料金倍ですね。請求してください。緊急そうです。こういうふうに BB とか水が侵入しちゃいけないところはこういうふうに当てちゃうと水がめちゃめちゃ入っちゃうので、しっかり上からかけるように意識をしながらしっかり泡を流していきます。全然ボケずに真面目な動画ですけど、いいですか？ボケた方がいいですか？ちょっと今から後半はボケて。なかなかちょっと北海道出身の僕には難しい。だいぶ大そうなんで汚れが結構溜まってる印象ですね。そういうブレーキなんかにも汚れがついてますんで、しっかりかけてあげて干していきます。じゃあやっていいですか？はい、やって。じゃあ。またスプロン系なんかはだいぶ固まった油汚れがあるんで、乗り心地なんかもちょっと悪くなってるようなイメージがありますね。
高圧洗浄機使って油汚れを落としていきますね。もう下を見てもらえれば分かるんですけど、だいぶ黒い汚れがこの時点でも出てきます。はいですね。ということに開けです。どっちも取った理由はこっちですか。ありがとうございます。これで大まかな汚れが落とせましたので、次はちょっとブラシとかを使って洗浄をしていきますね。まずはちょっと自転車の車体とかについてる砂とかをちょっと水を使って落としていきます。こういうのがついたまま洗浄すると砂を引きずってフレームに傷がいったりしちゃうので、上でちょっと一回流してあげるっていうのがだいぶ重要になってきます。よいしょ。でまたさっき使ったのはこちらのディグリーなんですけど、これがまた水を使う前に使うようなディグリーザーで、こちら2種類、水が使った後でも使えるようなディグリーザーを使ってまたチェーン周りとかをきれいにしていきます。洗車の専門店なんで、こういう油を溶かすケミカルとかも使い分けてやっていますね。これもまた同じようにブレーキからフーリー、チェーン周りをかけていきます。結構これはもうお客さんにメールを送って動画を送るような感じなんですか？お客さんにメールとかで動画を送るような感じなんですか？いや、それはしないです。それはしないですね。ここから自転車をちょっと泡々にしていきますね。これうちの名物なんで、結構シャッターチャンスでぜひ見逃さないようにお願いします。オイルも回していきますね。どうぞ。ブラシを使って細かいところの洗浄についたいと思います。まずこういうブラシを使ってスプロケットの油汚れをしっかりとかき出していきます。で、表面もそうなんですけど、結構こういう刃の裏側とかにも油汚れが溜まりやすいので、こういうところもしっかりブラシを使ってあげるとやっぱり乗り心地にもやっぱり影響してきますので、気持ちよくきれいになります。また別のブラシを使ってオイルのリムとかスポークをこういうふうにきれいにブラッシングしていきます。ブラシも結構いろんな用途に合わせて使い分けてますので、いろんな汚れに対応できるように。またブラシの毛の硬さとかがだいぶ違いますんで、撮影熱心です。解説付きで今日は。そうですね。今日解説付きで。はい、解説付きでお願いします。しっかり普段の洗車じゃちょっと手が届かないようなこういう、ハブの方までブラシを使ってきれいにします。結構ね、これは黒い色なんであんまり目立ちにくいんですけど、結構ここの色が白かったりするとだいぶね汚れが目立つんで、こういうところも、ね、しっかりブラッシングしてあげると普段の走りも気持ちよく走れますので。で、次はもうチェーンリングをブラッシングしていきます。やっぱりなんといってもこういう油汚れがつきやすいところっていうのがめちゃめちゃ汚れてますので、ここを先に掃除してからでないと、油が飛んだりしてまた二度手間になったりでしょ。なかなかちょっとね、自宅でやるのも難しいんですけれども、ここまではでしょ。結構手に黒い汚れがついちゃったりとか、部屋に飛び散っちゃったりとか。中にうちのお客さんとかだとお風呂場で洗車してめちゃめちゃ黒い汚れが飛び散ったりなんていうのもありますんで、しっかりブレーキ周りなんかもブラッシングをしてあげて、異物とか砂利とかを拾ってくるとまたリムを傷めたりする原因にもなりますので、しっかりブラッシングしておきます。よいしょ。
体の方でスポンジを使ってしっかりときれいにしてます。結構ね、バーテープなんかも特にこういう夏場なんかは汗かいて汗しみたりしてるんで、しっかり水を使って洗車してあげないと中でねこのブラケットを留めてる金具とかが錆びちゃったりとかありますんで、またね塩ができたりとかっていう人もいるみたいなんで、しっかりそういう機会に洗車をしてあげると自転車にとってもねやっぱりいいですし。やっぱり綺麗な車体乗ってると気持ちいいんで、そういうところでしっかり気を使ってあげると、より愛着が湧きますし、自転車も長持ちしますので。あれどうなったんですか、なんかローラーしてどんどんタイムが伸びていって楽しいっていう。またよくご自宅で洗車する際っていうのは結構ホイールをつけたままっていうのがだいぶ家庭では多いかなと思うんですけど。ホイールを外さないとやっぱりこういうチェーンリングの裏とかっていうのがなかなか手が入らない部分ですんで、こういうところの BB の裏側とかもだいぶね虫とかがねついてたりするんで綺麗にしてあげるといいかなと思います。最後にチェーンに泡を取り込んであげるようなイメージでしっかりとやってあげます。なかなかちょっとこういうカメラを向けられる機会があんまりないんで、めちゃめちゃ緊張しますね、これは。はい、すいません。料金倍ですね。まだ請求してください。請求書です。じゃあこれから流していきますね。流す時もしっかりこういうふうに BB とか水が侵入しちゃいけないところはこういうふうに当てちゃうと水がめちゃめちゃ入っちゃうんで、しっかり上からかけるように意識をしながらでしっかり泡を流していきます。全然ボケずに真面目な動画ですけどいいですか。ボケ入れた方がいいんですかね。ボケた方がいいですか。ちょっと今から後半はボケていきます。なかなかちょっと北海道出身の僕には難しいですけど、ボケなんかもピカピカにこんな感じで仕上がります。はい。なんか真面目すぎる。ちょっとボケは僕の山ちゃんにはいしたいと思うんで。いやマジで今からですか。ラバッチョのボケ担当ですから。何を言ってますか。なかなかこんな真面目なラバッチョめったに見れないですね。ああ、そうですか。エアを使って今お水使って洗車したんで、ボルトだとかがだいぶちょっと錆びやすくなってるような状態です。で、今さしてるオイルが水置換性っていう効果を持ってまして、多少中に水が残っててもその下に潜り込んでくれるような性質があるんで、こういうボルト類だとか、あとはブレーキとか、こういう変速機ディレイラーの関節にこういう油をさしてあげて、水抜き、錆止め、潤滑のためにこういうふうにオイルをさしていきます。特にこういうハンドル周りなんかは汗とかでだいぶ錆びがこういう感じで出てくるんで、こういうなんていうんですかね、細かい整備をしてあげると
よりね、自転車をきれいな状態で保てますこういうディレイラーなんかでも、奥の方にバネがついてたりとか、細かく見てみるとボルトだとか関節がめちゃめちゃ多いんで、意外とね、なんていうんですかね、なかなかしっかりそうやって見てあげないと。特に雨の後なんかはこういうふうにしっかり注入をしないと水道水と違って若干水が酸性だったりしますんで、よりねサビとかが出やすくなりますので、きれいにしてあげるといいかなと思います。ちなみになんですけど、メニューの方って知ってますか？メニューの方は。普通のメニューですか？洗車のメニューの方ちょっと聞き忘れたんですけど、洗車のみですね、今回。すみません。大きいです。焼いていきますね。でも走りに行かないですか？結構今オーバーホールとか多い時期なんですか？そんな多くはないんですけどね。今の時期は皆さん乗るんで。乗るんですね、こんな暑くても。暑くてもまだ乗りますね。結構ね、やっぱり30度後半とかになるんで、オフシーズンなのかなとも。今からは乗るのはきついと思いますね、なかなか。なかなかね、本当早朝ぐらいしか走れないですからね、今は。ありがとうございます。はい、ご予約の方入ってきました。細かいところまで引き上げていきます。今回ワンスター洗車っていううちの、標準的なというか一番悪い言い方すると下のコースなんですけど、あとこういうマストのバイクとかだと上のツースター洗車とかになりますと仕上げに撥水剤とかを塗らせていただきますんで、マットで結構気になる汚れとかいうのがだいぶつきにくくなったりとか、そういったコースも提案できますんで。はい。何用とかわかんないんでね、いろいろちょっと話すことが迷いますけど。よいしょ。お預かりする時間がもしかしたらちょっとお長くなるかもしチェーンもれないですけど、触っても手が黒くならないぐらいに綺麗になってます。はい。水曜日のご相談をさせてもらいますのでお願いいたします。はい、失礼します。チェーンオイルをさせていきますね。はい。なかなか見ない刺し方というか、普通であれば一滴一滴刺す方が多いと思うんですけど、うちではこういうふうにもう回しながらかけて指でなじませていくっていう感じでやってます。はい、これをやるとオイルのついてる感じが分かるので、つきすぎとか足りなかったりっていうのがもう一瞬で分かりますんで。オイルを振りてあげて、もうすごいですね、スプロケの光具合がだいぶめちゃめちゃピカピカに光ってます。最初の状態真っ黒だったんで、もうイメージもともと黒いスプロケットなんじゃないかなぐらいの感じでしたけど、よいしょ。株とかまでしっかり勉強を取ってあります。GoPro に映るようにした方がいいですかね。はい。めちゃめちゃちょっと気にしてなかったですね。ああ。OKです。でね、ここからホイールをつけていきます。
ブレーキのクリアランスが狭いですね、これはまた。そうですか。それはまた後ほどそうですこちらで調整いたします。そうですね。多分このまま正常にお付けするとブレーキがだいぶついてるあ、な。また調整するんでそのままで大丈夫ですかよはい。これからオーバーホールですもんね。はい。この後もう一度オーバーホールしますので。やっぱり自転車屋でも洗車はなかなかちょっと面倒くさいというか手間なもんなんですかね。まあ手間とね、綺麗さがやっぱり違いますので。なるほど。こんだけ大胆に水使えたらね。いや、そうですよね。なかなかね、スペースとかも結構必要ですからね。はい。社長見て洗車場作ってもらうしかない確かに。ラバッチョさんの売り上げ落ちるじゃない。もう次来た時パチパチしながらまずうちには東京の店舗がね、来月行きますから、そっちも合わせて一人ですね。そうですね。ちょっと前にお出ししますんで、よかったらお近くでご覧になってください。最初持ち込みタイプで綺麗に。続けてるんですか？マジですか？一応契約はしてても油使ってないみたいな感じです。あんだけ乗ってるのに。いや、プロっすね、本当に。いやいやいや取る場所